しょ。そしたらホイル焼きをね投入しますね。よいしょ。まずはさつまいも、よいしょ。こっち、そしてじゃがいもと、玉ねぎ、もう一個じゃがいも、よいしょ。モリモリになっちゃったなこれ。焼き芋できたかな。いい感じにできてる。ちっちは玉ねぎ、うまそうにできたぜ。ネギはどうかな。最高。
玉ねぎめちゃめちゃ甘い。いやこれは大成功だこれ。スーパーカップバニラ。うわうまそう。いただきます。うまっ。最高ですこれ。熱々のお芋と冷たいアイスで、芋がこれねっとりしてて、うますぎ。うまっ。いやアルミホイルに包んでただ焼いただけなのにめちゃめちゃうまい。次はじゃがいも。ちょっとこれはやりすぎちゃったかな。なんか異様に軽いんだけど、なんでこんな軽い。炭になっちゃってるかな。お大成功。ホクホクにできましたよ。これはいいんじゃないの。よいしょ。
うまっ。いやこれはうますぎだ。ホクホク。さつまいも、さっきの焼き芋はねっとりして甘かったけど、このじゃがいもはホクホクしてて、でこのしょっぱい感じが最高ですねこれ。うまっ。なんでこんなうまいのこれ。いい感じじゃねえか。よいしょ。うまそう。よいしょ。ネギとか持ってくればよかったな。はい、角煮の出来上がりです。じっくりね、焚き火の火で煮込んだので、きっとね柔らかくなってるんじゃないかなと思いますけれども、ちょっと食べてみますかね。柔らかい。めちゃめちゃうまい。うわ、大成功。味もバッチリ決まってる。これ大根、しっかり味が染み込んでて、これはうまいわ。いや大成功で嬉しすぎる。
柔らか。卵はどうかな。うまそう。最高。ビールでしょ。いやー、今日は全部成功。うまっ。星も綺麗で天気も良くて食事も美味しくて、いや久しぶりにいいキャンプができたな。ここんとこずっとな天気が悪かったから、よかった。今日は夜もね天気が良くて月もね綺麗に見えてますね。星もねすごく綺麗なんですけど、星は見えないかな。それではね、寒くなってきたのでテントの中にこもりたいと思います。鶏が朝の3時ぐらいからずっとあの調子で鳴いてます。なかなかこれ寝るの大変でしたね。あー最高だ。
コーヒーを飲みます。はい、皆さん今日の動画はいかがでしたでしょうか。今日はね、茨城県高萩市にあるアマのキャンプ場に一泊してみました。天気も良くてね、ロケーションも良くて最高でしたけど、ちょっとね、鶏の鳴き声が朝から耳やかでしたね。この後は少しゆっくりして、あとね、お風呂に入って帰れますので、お風呂に入っていきたいと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。